俺5番から熱湯されてると思ってんだけど、4番に対して2番が狼で見えるんだったら1の狼を追わなくちゃいけないって言われたんですけど、僕は2番を強靭、9番狼、1級のライン切りはあったとてって話はしてますね。いつどこで僕が2番狼の1番狼を追わなくちゃいけないっていう視点に入ったんでしょうか、3番さん。あ、今日は2番しか釣りませんよ。で、9番さん、今日は2番か5番のランをしたいみたいな話しましたよね。あなた次5番に白出すんですか？僕は2番さんが最後の発言で3番4番5番が陣外って言った時点で2番さんを強靭で置いてるんですけど、3番さんがそれでも僕に思考ロックをするんだったら2番のスムラ3番強靭まで置いたいんですけど、5番さんは昨日2番を釣らないで他の人間釣ろうとして片白である3番は釣らないって言っただけですよ。で、4番に対して捏造って言って、この人は一回俺に対して鵜呑みにしているのに、で、2番に対して1番の便乗しかしてないって言ったんです。この人は初週の発言で、つか騎士1守れやって話なんですけど、2番が1番の便乗したって3番言ったんですけど、2番って占い師で出て3番が発言したいのに3番の苦労を負った人間なのに、5番目線で2番が1番の便乗した人間になったんですね。なんで多分もう一回行きますよ、陣内。間違いなく陣内もう一回行きます。配送含めると3回目なんで。けどいいね。いい勝ち方したね、陣内で。どうせならこういった話。あ、ほらな。言ったろ。4連続な。これでな。これでな。4連続な。これで4連続な。これで4連続。はい、4連続狼。はい、来た。はい、4連続。はい。はい、占い師出ます。出るんですか？はい、出ます。はい、しっかりしてください。霊媒出てもいいよ、はい、やばかったら。はい、な、4連続狼だろ。これでも勝つのよ。そうすると勝率が上がっていくのよ。まず陣外で勝たないと勝率上がんねえから。夜、昨夜は誰も死にませんでした。いつも通りでしょ、いつも通りのあれやったんだから。8番、またいいのプレイヤーが発言します。まあ、何はともあれ、2周目1って8、9番って片付けられると思うんだけど、自分の思ってることを言うんですけども、潜伏心とか盤面心とか、絶対追いません。例えば、潜伏はなんでしないんだとか、そういうのも分かりません。だし、自分この番手なんで、1周目で出てくれた方が、2周目の精査ももっと伸びると思うんですね。だからこそ、潜伏心とか盤面心とか唱える人だったり、それを実行しようと思ってる人に言うんだけど、やめて、それここでやられると精査に50秒くらい大体使ってしまうので、相方は黒かったよね。相方さんは黒かったけど、まあ、あとはなんだろう、例えば誰かが誰かにそれ以上に俺が芯を上げないといけないっていうよりかは、白置きをしてる、それ以上に俺が芯を上げなくちゃいけないの方が評価集行動だと思ってるのね。評価集イコール俺人外、狼行動だと思っちゃうタイプなので、そういったなんか妙な評価集をしてるところを釣っていきたいと思います。9番のプレイヤーが発言します。はい、占い師カミングアウト、占い師カミングアウト、ランダムで3番さん白、3番さん白と出ています。ハートにかなこの人に。霊能に関しては1周目か遅くても2周目の8番さんの位置でパッと出てほしいなと思ってます。で、この村に、お願いがあります。ブラスラとか、アーマーとかはちょっとやめてほしいなと思ってます。なんだろう、自分がここ怪しいなと思ってたところとか、3番さん今白出てるけど、3番さんが変なムーブとかアーマーとかしちゃうと、いや変だったんじゃない、だから3番さんが怪しいから9番さんが見てたっていう風に思われるので、ちょっとそこら辺はやめてほしい。だって村将全部入ってるもん。たちもちょっと釘を刺しておきます。村将が村に入ってる。そして8番さんなんですが、2周目1が8級って言われとって、2日目ね。で、自分の思ってることとか潜伏心とかを追っていって、評価しとかしていったらダメって言われてたので、精査がよくできてるなと思って。1番やりづらいなのプレイヤーが発言します。これはあんまなんか9番さんって心っぽくないなって感じかな。なんかこう、変な行動しないのは自分のあれをされたくないみたいな言ってたけど、結局それって3番にしか当てはまんないからね。他の人も言ってたけど、他の人がやったところです。姫いるわ、姫。多分本当の理由じゃないんだろう。適当に言った理由だろうなと思ってるから。
かっこいい。なんかテンプレで言って、理由、またおかみゾーンです。ごめんなさい。またおかみ、4連続です。った感じがしたんで、まあ、適当に喋ってる9番さんはなんか多分偽物っぽいなって感じかなって感じですかね。8番さんに対しての精査もなんか甘い感じがしたかな。なんか8番さんって、ね、潜伏シーンはやめてほしい。まあ、潜伏したから死んでしょっていうのはやめてほしいってこと？潜伏したらもう死は終わないってこと？ちょっとそこら辺の言葉のあれが分かんなかったけど、境界衆したからって、それ境界衆かどうかって、2番のプレイヤーが発言します。おはようございます。占い師です。6番さんがランシロ6番さん。出ない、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 出ない。6ね。出ないよ。出ないよ。ランシロ。出ないよ。はい、じゃあ9番さんの偽要素をあげましょうか。早く俺って白くなって。はい、1番さんの申し上げた通しに。これ狂人。わかりますよね、言ってること。じゃあ1殴ろう。うん。占いを持ってないので。その言い方わかりますよね。1番さんさっき申し上げたと思うので。重複はしませんが、わかると思います。ね、占い持ってる方こんなこと言いませんので、はい。なので3番さんか三四郎なんでしょう。じゃあ3番さんが一番怪しく思いますね。じゃあちょっと囲いを追っていきます。3番のプレイヤーが発言します。いや、3番が発言もしてないのに、3番が怪しく思うって、3番を9番の囲いに見えますじゃないでしょう。占っていいだけじゃ2番目線。2番も占い持ってない発言しかしてないけど、9番、2番の両方占い持ってない発言してない。9番が、3番があの変なことをしたらって言っとるけど、3番が9番目線、3番が教師もあるかもしれないっていうふうに思うから、チャンスや。占い出よ。シーン取れる。それで9番のシーンがなくなるってことはならないと思ってるし、1番が真っ当位置になっているのは発言でと思っている。シーン取れる。まあ1番に対して、8番に対してはもう組み取れてなかった。6シロ打つで。8番ってまあ潜伏シーン、潜伏したらシーンっていうことを言っと、だからそういうのはやめて出て、1周目から出てきてほしいからっていう意味で、まあ自分が考察される人間だろうなと思ってるけど、8番俺無駄かな。白木は境界衆って言ってそこは8番の意見が違うかなと思う。4番のプレイヤーが発言します。はい、占い師で6白ですね。でグレーはね、1番がちょっとおかしいと思ったんだけど、8番に対する叩きが俺ちょっと不当に思えたんだけど、でなんか9番が最初出て1番の状態か、1番の位置で9番しか出てない時になんかあんま1級ないなって正直思ったんだけど、その後2番出てくるとちょっと変わってくるね。1番さんって8番が盤面潜伏心がおかしいって言ってるけど、8番は自分の位置、プラスアルファ初週から出て占い師の真偽をつけたいんでしょ？それに対してどうこうっていうのは俺は違うと思うよ。2番狂人9番狼なんじゃない？この盤面で行くんだら。3番はちょっと白っぽく見えるね。消去法で。どうだろうね。なんかあからさますぎるんだけど、2番の狂人行動が。まあ2周目でちょっとバチッと決めたいとは思ってるけど、ちょっとグレーで気になってんのは1かな。はい、6白です。以上。5番のプレイヤーが発言します。現状発言順にもよるかもしれないけど、まあ4番の方が、4番が一番伸びてるなと思っているが、 1.4 番でおかしいところが、2番狼に見えるのであれば1かなって言ってるんだけども、2番って1番と同様、1番と同様って言ってるから、2番が狼軸で1番狼ってちょっと安直すぎないかって思っちゃってるかな。4番ってまあ単体単体で拾ってるし、2番のことをあからさまな強靭するかって言って2番を逆精査。そんなこと下から言ってんだけど、そこの精査がなんかちょっとおかしいなって。2番狼で見えるなら1狼なんで。現状2番つっていいかなって思ってるかな。2番の言ってることってなんかおかしいね。ずっと1番の便乗、1番の便乗で、なんか言ってることがね、なんか2番の話として聞こえない、2番の主観として聞こえないから、俺主観隠してる人大体人外だと思ってるので、僕は2番つってもいいかなって思ってます。まあ、9番は2周目精査かなって感じです。6番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。まあ、4番が真に見えてしまうよね。
って感じじゃない？このまま3仕様が続くんだったら、9番の8の評価の仕方って変だなと思ってたし、8番って潜伏心盤面心追わないって言ってたけど、その追わないの、追わないから心を切るのか、ちゃんと精査をするのかもよくわかんないし、妙な評価集、その妙な評価集ってどういうことなのかがわからないから、9番がそこまで評価できるのって、9番が8の色透けてんのかなとか、2番も2番で発言してない3番の囲い見たりとか、9番2番が占い師持ってるようには見えないから、このままだったら4番が真に見えるよねっていう感じ。だから、1番って心象よく見えるし、3番もよく見えるから、この辺の色って2周目大事だなと思って、ちゃんと聞く。7番のプレイヤーが発言します。はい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 。まあ、このまま三仕様じゃったら、まあ、新芽ないとこから釣るのっちゃけど、2番かな。裏すら。はい、ちょっとわし、2周目、まだ1周目なので、まあ、ちょっと早いんじゃよね、スライドすんのがちょっと。はい。まあ、ちょっと、はい。イエローカードということで。私、一周目の、発言なので、ムラスラされると困るんじゃよな、はい。ごめんなさいということで。はい。ムラスラしちゃったら二釣りかなって感じ。以上。8番のプレイヤーが発言します。9と戦うのが。はい、2番さん。ここで、ここで。せーの、3、はい。あれのね、一番さん。一例のはいいね。せーの。なんか本当にもう、二釣り台いいと思うんだけどさ。まあ、まず、ムラスラした理由をはっきりと二番さんは述べるべきだと思うんだけど、もはや二番さんって占い師の話をしていたと思うんですよ。これって俺だけかな、思ってるのって。だし、六白でしょ？だから4番がそこに被せる意味って全くない。これは盤面だけを見たんだけど、発言の中で俺は2番さんが占い師を語ってる占い師像に見えてるから、そこはじゃあムラスラっていうのおかしいと思う。騎士スラだったら噛まれちゃえばって思います。だから同目線で7番さんを評価してるから、まあ、白位置になったかなとは思ったりはする。4番さんと9番さんの審議者なんですけれども、別に9番さんそういう捉え方もあるのかなって思う。別に俺いっぱいなんだろう、自分のこと100組取ってほしいと思ってないし。誰だっけ、3番さんが一番の殴り不当、まあ例のですけども、不当って言ってたけれども、俺ってこの発言をすることによって、思う人って、まあ、パターンって3パターンぐらいあると思うんですね。その中の2人だと思ってるから、一番9番怪しくは思ってませんでした。水着でいいかな、一本して暮らしてもいいと思ってる。うん、騎士だったら霊能のところで出るべきだよね。まあ、ムラスラって言ってる時点で役なしすかしですけどね。9番のプレイヤーが発言します。はい、2周目お願いします。4番さんは現状狼と見ていて、で、4番さんがの1周目の発言に対する3番さんが消去法で白くなるって言ってたのが、おかえり、アルパカちゃん。なんて言うんだろう。色を分かってる狼なのかなって思ってて、で、4番さん目線って1周目1が怪しいってなってたけど、3番さん目線って3番さんは1が一番白く見えてるって言ってたので、4番さんが3番さんを白く、消去で白く見えるって言うんだったら、なんだろう、そのまま3番さんが1番さん白いって言ってたら、そのまま4番さん目線で1番さんも白く見えないのかなって思いました。で、4に対するつながり位置としては2はまずないのかなと思ってて、4人で多分あんな茶番なことはしないだろうと思ってて、で、8番さんに対する評価が6番さんにはなんか、評価が怪しいって言われたんだけど、8番さんっていうのは初週で、評価、精査とかしっかりしていくって言ってたから、なんだろう、潜伏とかやめてって言ってたから、自分目線普通に白く見えるから、そこまでは、怪しくは見えないかなと思ってて、で、一周目、5番さん、6番さんが4進に見えるって言ってたから、4強、5、6、ローローもあるんかなと思ってる。で、6番さんに関しては、初週 5番さんに対しての要素が全く触れてなかったから、
5、6、ロール、4強もあるんじゃないかなって今現状思ってる。で、ナンバー1戦に関してはマジで分からん。うん。全然精査ができてないって感じかな。以上。今日は2、5、どっちか行きます。うん、確かに。ザリガニとマシュマックだったら本当にマシュマック。プレイヤーが発言します。紙一重。2、5、どっちか行きます。5番、なんで？あんま感じなかったけど。7番が2番の、まあ、チョンボについて言及しているだけで座った、なんか、って感じなんですけどね。なんかもう、しめしめ感は、なきにしもあるんですけど、俺確かにまあ、2番の、この行動とか、まあ、発言だったりとかってところで怪しい部分あるけど、で、時点で5番なんですよね。俺、それはわかるんですよ。わかるんですよね。あ、でも4番だったんかな。で、9番の言う通り、いや、3番の言うことわかるんだったら、俺って多分3番さんと8番さんの評価に対して、その、何、潜伏心がうんぬかんぬんのところが汲み取れてるか汲み取れてないか、意味が分かってるか分かってないかの問題のところであって、多分、何、評価順に関しては多分お互い3番さんも多分同じような意見だったと思うんですよね。まあ、俺はあんまり言い切れなかったから、3番さんの意見が、あ、近いなって俺が勝手に思ってたかもしれないですけど、そんなにじゃあ3番が良かったんだったら、まあ、1番が、4番が俺のこと真っ当位置って言ったんだっけ？それに対して5番だっけ？5番だったような気がするんだけどなぁ。で、だから5番が変だなぁって。なんかわざと、なんかこう、何、反転した意見を述べてるんだな。意義あり的な感じのことを述べてるような5番に感じたんですけど。わざとね。わざと感あった。2番のプレイヤーが発言します。まあ、進むらなんだけども、まずは私は今日釣るでしょ。それから、霊能者さんは一番さんを守ってる。それでよろしいかな。霊能者さんは一番守ってる。今日は釣ることがいいと思う。で、新占い師さんの占い幅を狭めることが一番大事だと私は思ってるけどね。うん。めっちゃ進めなかった。それでいいと思うけど。で、岸さんは一番、どうなんだろう。岸さん、本だと思う方を守った方がいいかもしれないね。どうせ霊能師さんを守ったって、あ、白しか出ないから。うん。まあ、セオリーで言ったら一番さんを守って、それでもいいと思う。3番のプレイヤーが発言します。いや、2番の言うことが全く入ってこなかった。うん。だけ、2番釣りますね。うん。で、釣れてけないと思っているから、2番は最終場面まで釣れてけないと思っているから2番釣れます。うん。で、4番の意見って、俺は、やっぱり1番に関して、マット1って言ってるから、まあ、白い評価は残しているわけなんだよね。いや、3番が1って、それを残しても3番はいいかなっていう目線にはならないと思っている。1番に関して、疑問視を向ける4番だったら、3番もなんでってなるはずなのに、9番が3番白だから、もう、相まって、それは思うはずなのに、そこにヘイトを向けない感じが4番多かったなって思ってしまった。で、1番が5番って言ってるけど、5番そうではないと思うよ。じゃあその4番に対してなんでっていう目線を置いとるけし、2、1ローローって安直すぎにいかっていう目線でめちゃめちゃ問いかけとる人物だから、5番がライン切りしとるかって言ったら、4番のプレイヤーが発言します。3番さん。5番がおかしくないっていう精査かな。あんま最後聞き取れなかったけど。俺5番から熱唱されてると思ってんだけど、4番に対して、2番が狼で見えるんだったら1の狼を追わなくちゃいけないって言われたんですけど、僕は2番を強靭、9番狼、1級のライン切りはあったとてって話はしてますね。いつどこで僕が2番狼の1番狼を追わなくちゃいけないっていう視点に入ったんでしょうか、3番さん。あ、今日は2番しか釣りませんよ。で、9番さん、今日は2番か5番のランをしたいみたいな話しましたよね。あなた次5番に白出すんですか？ただちょっと3番の発言も気になったね。5番さん、ちょっと一回さ、君が村だったらもう一回教えてほしいんだけど、俺が2番の狂人、?2 番の狼、1番の狼を追わなかったのが俺の偽視点になる。そこだけもう一回教えて。
2番があからさまな狂人で狼の可能性はあるったけど、それがなぜ相方軸で1に入ってないと俺はおかしくなるの？そこだけ教えて。はい。あんまり8番の狼は追ってない。なんか、わからん。けど、まあ、2番は連れていけない。あと、色紙化してる、色紙潜伏してる状況で、2番以外の選択肢はない。出てきてほしいけどね。けどいいわ。9番圧迫させよう。はい。5番さん、ぜひお願いします。5番のプレイヤーが発言します。まず9番から捏造されてるんだけど、僕って4番のことは発言が伸びてるから、まあよくは見えるよね。ただ4番の言っている、あ、ごめん、ここから4番のアンサーも含まれるんだけど、4番っていうのは2番がその強ムーブをしている狼っていう線もあるよねっていう精査をしながら、3番が消去法でないっていう発言をし、1番が怪しい位置っていう発言を残してるの。じゃあ2番が狼で見えてる時に、1番怪しいって2、1ローローでやるんですか？その視点の方がなくないですか？2番って1番の便乗しかしてないんですよ。あんなゴリゴリで1、2ローでやるんですか？そこどうなんですかって俺4番に問いかけてるんだけど、捏造するのやめてくんない？でも3番が話聞いてると思ってるから、俺3番はめちゃめちゃ印象いいですよ。はい。2は占いで出て、今の4番おかしいな。9番もおかしい。これさ、どう思います？6番さん、2番9番って5、6、6、4強追ってるんですよ。でもそれってね、ハープ漏れ、もしくは捏造、9番。4番はゴリゴリ捏造。もうね、僕視点どっちも印象良くないっす。4番捏造？3は釣らないっすね。はい。2の連れていかねんっていうのがマジもう本当に村の感情でしかないっていうのと、多分話聞いてる。うん、7は、2の村すらのせいで発言がわからない。8もちょっとわかんなかった。だから6番の話を聞かせてほしいかなぐらいかな。以上。6番のプレイヤーが発言します。え、黒やん。まあ、なんか、わかんないけど、9番が5、6、ローで見たのは、まあ、6番が5番に触れてなかったからじゃないですか。わかんないけど。ただ、9番って4、6、ローもあると思うって残してたけど、4、6、ローだった場合って、わざわざ4番が6番に囲って、9番、2番で出てるのに、なんで9叩くんだろうって思ったんですけど。ご苦労ちよ。当たり前や。そもそも、6番って、8番の1周目の発言で、9番が8番を収録できるってことが言ってなんじゃないかって思ってるから、9番狼かなって一瞬は落としたのね。新章ぐらいでしか言えなくないですかって思ったから、普通に1周目だと思ったし。しどく見えるって言ってること自体が色好きなのかなって思ったんですけど、どうなんだろうね。色が見えないのは5番だと思ってるけど、なんで6番の話聞きたいなって言ってるのかもよくわかんないし。ゴグルって騎士だったら6で、2番釣りますけど、はい、発言じゃ勝てないよ。リュック無理だよ、諦めないけど、7番聞かないとわかんないけど、やっぱ陣内で4のが真に見えるけどな、やっぱりやっぱり8の触れ方っていうところが変かなって思ってますけど、9番はね。大好きさん黒いな。やめなよ、ウリュックン、そういうこと言うの。のプレイヤーが発言します。俺が勝てなくなるだろ、それだったら。はいはいはい、2周目お願いします。俺が、まあ、今日は2番釣るんじゃけど、おかしくなっちゃうやろ。グレー、まあ、ちょ、占い審議は正直ね、難しい。かなり難しくて。ただ、4、6はないかなっていうのは、まあ、2番が6囲っとって、4も6囲ったら、まあ、9番が、もし2、4が、偽物で9番が死だった時って、まあ、6番占い飛ぶ位置なので、結構盤面的に狼きついかなって思うので、なんか、否定は してます。はい。で、グレーで怪しいなと思ったのは5番。うん、5番はまあ4番、9番どっちか分からず、まあそこはまあいいんじゃけど、なんか6番に対してどう思いますみたいな。5番視点で6番の狼を全く追ってない構図がめちゃくちゃ色透きに見えましたね。今の5番の発言は。はい。どう思いますっていう問いかけはかなり違和感でした。はい。それってもう6番の狼全くゼロで、
考察してるような生き方ってわしは捉えとったので、5番が単体で。DJ ヒロ、君が狂人なのか騎士なのか村なのかわからんけど、君に黒を打つよ。はい、DJ ヒロ君よ。ゴリラ狩りや。結構2周目は良かったかなと思いました。2号の強い。ゴリラ狩りや、ゴリラ狩り、はい。ゴリックン倒したら DJ ヒロゴリも倒す。今日は2番釣ります。以上。全プレイヤーの発言が終了しました。私を選ばないで。本当に悪い人じゃないから。2番強人じゃねえんじゃね？なんか、3番か5番どっちかに強人いそうな気がする。これ7番の強人までありそうな気がする。8番5番ロックしたわ。笑った。投票が終了しました。8番5番ロックしたわ。追放されるプレイヤーは、8番5番ロックした。2番の遺言を発表してください。ご苦労や。完全ご苦労や。まあ、遺言を発表してください。まあ、スムラなんでいいんですよ。これが役目だと思ってますけどね。急にもらったら、スムラが一つ釣られて、それで、うんうん占い師を背負めるっていうのもちょっと人狼さんには申し訳ないんですが、これが一番いいと思います。私は、人狼さんには申し訳ないですが、はい。で言ってることがおかしいの五あ三四五かな三四五三四五あと残ってる方はしっかりしてるので大丈夫かと思いますが。私は3、4、5だと思いますけど。よって9番は新占い師だと思います。はい。こうやって占い師狭まるでしょ？はい。頑張ってください。夜が更けました。人狼に気をつけてください。人狼のか、大好きん。行ってください。はい。ご苦労出すわ。はい。どこ買います？一連がでいいな。一連がか三紙なんだけど、どっちがいい？じゃ一連がにしますか。オッケー。あ、こう騎士出たら出てね。出てね、騎士。大丈夫か、大好き。夜。ほら、そっくってやるわ。昨夜は、一名の方が亡くなりました。しゃあ。一番、三番。のプレイヤーが発言します。はい、発言します。4番が5番黒。9番が6番黒。6、4か5、9ってことね。5、9だったら俺するかって言われたら俺しないと思ってるけど、5番って、場面上4番の方が神明高く思うって5番が言っとった中で、その中で、6番、あ5番って、いや、でも4番がね、こう言っとったのおかしいと思うんだよなって、4番に占われるような行動を取らないと思うんだけど。誰も4番が真の方が高い、9番、2番が真目ないっていう目線を置いとった目線が多分結構高かったと思うんだけど、1番、3番とか言っとった感じで。で、その中で5番が、いや、4番の真も、4番の真、あ、本当にあるんかって言及するところが、あまり4番シーンの時の5番狼に見えなかったんだけど、だから9番シーンかなって思ってしまってる部分が、4番6番で別に俺は重ねることは全然すると思ってる。4番6番がそれでやっても別にいいと思ってるし、もうゴリゴリを押していけばいいだけだと思ってるから、4番6番全然あるかなって思ってしまってる。4番目線で3番が弾くなんか抜け取る部分がよくわからんかったんだよ、マジで。以上。俺は6番かな。うん。5番、6番で比べたら俺は6番だと思って。4番のプレイヤーが発言します。僕は2番さんが最後の発言で3番、4番、5番が人外って言った時点で2番さんを強人で置いてるんですけど、3番さんがそれでも僕に思考ロックをするんだったら2番のスムラ3番強人まで置いたいんですけど、5番さんは昨日2番を釣らないで他の人間釣ろうとして、片城である3番は釣らないって言っただけですよ。で、4番に対して捏造って言って、この人一回俺に対して鵜呑みにしているのに。で、2番に対して1番の便乗しかしてないって言ったんです。この人は初週の発言で。つか、騎士1守れやって話なんですけど。
2番が1番の便乗したって3番言ったんですけど、2番って占い師で出て、3番が発言したいのに3番の苦労を負った人間なのに、5番目線で2番が1番の便乗した人間になったんですね。はい。7番の5番に対するヘッドがめちゃくちゃマット見えたんで、7番も白弾き。はい。9番狂人、3番5番、とか、2番3番どっちか狂人、5級狼、とかにしかならないです。ただ3番のヘッドが違和感。別にあなたそんなに白で弾いてない、初週。太すぎる話が。初週から5番熱動している。で、なおかつ9番は2番を釣る進行なのに、2番5番の乱を言ったんですよ、3番さん。で、黒を出しやすいところに出したんでしょ ?9 番は。全く理解ができません。3番さんが村だったら相当やばいですから。はい。今日は必ず5番に行ってくださいね。はい。絶対勝てると思うから。はい。以上。5番のプレイヤーが発言します。メモを取ってる人はね、ちゃんと最初から4番の発言をね、追ってください。しっかりと4番の発言を追って、僕の発言をメモ取ってれば4番が捏造してることに気づくと思います。はい。で、やっぱりもう3番さんはね、発言から白。やっぱ3番がそこで4番にヘイトを持ってくることはない。だから3番は絶対に村。うん。俺そう思ってる。うん。だ3番の狼はほぼ、絶対ないと思ってるから、ほぼほぼないと思ってるから、3、4は否定でしょ ?4 番、4番の相方が6、4番が狼、6番が狼。多分4、6じゃないですかね。7番さんにアンサーしておきますと、僕は狼弾きってしてないんですよ。6の狼弾きはしてないんで、4番が明らかに僕のゴリゴリ捏造、9番は捏造しているけども、9番はまあ、把握漏れレベルかなっていうところまで、ちょっと落としました。先週はね。狂人ね。だから4番が怪しくて、4番の打ってる6番、6番のところに、俺は6番どう思いますかってアンサーを求めてるんですよ。僕、6番の村を知っててやってるわけじゃありません。6番が怪しいと思っていて、僕、6番にヘイトを向けているんですね。はい。だから7番さんも村だと思ってるんだけども、7番さんは多分もうちょっとね、思考をね、変換してほしいなと思っている。あと2番は多分、核人外だと思いますよ。はい。3、4、5って言ってましたけども、9番って三四郎なんですよ。はい。だから3、4、5だったら3番狂人、4番、5番、狼しかないので、2番は多分核人外ですね。はい。とりあえず6番釣ってください。6番のプレイヤーが発言します。叩けよ、大好き。今ので5番の狼わかんないと。しっかり叩けよ、大好き。2番を核人外で思ってる場合って、5番視点って、3番、7番って村だと思ってるっていう発言出ないと思ってるんですよ。2番核人外なんでしょ、5番目線って4番偽なんでしょ、で6黒になるんでしょ、5番目線って急進になるから、しっかりだけ大好き、大好き、いけゴリゴリ、いけゴリゴリ、3番7番俺が相方だぞ、ゴリゴリいけよ、発言だと思ってるんですけど、俺も2番は狂人だと思ってますけど、3、4、5が人外だと思ってる、で9番神でしょ、意味不明なんで、スムラで落ちてるわけないし、スムラの役目とか言ってたから、2番手絶対人外だなと思ってるんで、9番5番だと思ってます。てか9番5番です。5番手変ですよね。2番核人外だと思ってるのに、3番無駄だと思ってる。あんま喋んな。7番無駄だと思ってる。あんま喋んな。2番核人外だと思ってる。黒いんだから。3番7番って無駄じゃないですか。あんま喋んな、大好き。はい。黒いんだから。デフ黒なの。5番言ってくださいね。はい、以上です。7番のプレイヤーが発言します。逆転した。まあ、それもあるね。逆転した。逆転したで5番の村とか言うの？いやー。逆だよ、マジで。5番さん、やっぱちょっと怪しいな。なんか4号かなって思ったんじゃけど、9が6黒。いや、なんか46には見えんな。オッケー。わかんないけどね。いいから、神様は。そういうのいいから。神様。そういうのいいから、本当に。あるんで。そういうのいいから、もう、5行こう。感じなんだよね。単体の発言も。神なんだから、5行こうよ。君、神なんでしょ？じゃ、5行こうよ。簡単でしょ？出現した人間するだけでしょ？一番最初。イージーゲームよ、イージーゲーム。君、騎士だな。ミスったな。君なんだ。
一番さん噛んでくるのね。なるほどね。君が騎士なんだね。じゃあ今日は五六の、なんでお願いします。で、どこ噛もうかな。7番でも噛むかな。一番守ればよかったな。8番のプレイヤーが発言します。何これ7番人外なの？甘かこれ。7番人外これ。何これ？どういうこと？え、ちょっと意味わかんないんだけど、すっごいなんか鼻息が漏れてくる感じでさ、鼻くそ詰まってんじゃないのと思って、ちょっとびっくりした。え ?7 番さん何なの？え何様？あ、神様？神様だろ。え、ちょっと待って。これ俺普通にさ、2番さん騎士だと思うんだけど。なわけあるか。わかります？ここのね、あなたたち7人ね、全員騎士なさそうなの。うん、絶対2番騎士だと思ってるのね。だってじゃないと1なんか亀っこないもん。確かに。うわ。これ参ったな。なんかみんなさ、俺のことを触れないからさ、もうなんか俺って隠しろだよね。村目線ね。46か59かって言ってんでしょ。マシマッコ、お前5番さん手に出現したの今。あ、メモ通ってるとかじゃなくて、一番初めね、3、4はないかって言ってんの。4田さん、キノコっておかしいの、やっぱり。9番は三四郎だよねって言った時に、ちょっとおかしい人なの。ちょっとなんかお茶を濁すような話し方をしていたわけよ。7番強人だと。どう考えても俺死んだろ。やってるんだ。やってるレベルじゃねえと、これ。4、6か3、5でしょ？ 6 人投票できねえからな、これ。やってるレベルじゃねえと。4、6、3でしょ？出現までして。9番もおかしなこと言って、2、5ランなんつって。9、5か。5番いっちゃいそう、これ。絶対3、4って言ってたよ。うん。5番だろ、どう見ても。のプレイヤーが発言し、ちょっとやばい人なんだよ、ヨンダさん。やっぱり。6番さんも出現してて、6番さんって2番強人って言ってて、うん、で、号泣狼だと思うって最初言ったんよ。聞いてた？ 7 番さん、8番さん。特に7番さん。ねえ。だと思うって言った次に、あ、号泣狼ですって言ったんよ。ちゃんとそこのさ、出現も拾ってほしいなと思ってて。新占い師ほどよく黒くなって笑った。で、もう4番さんっていうのは、うん、じゃあ、号泣の狼じゃないよって言うね。じゃあ、みんなが2番釣りますって言った中、俺って2番と5番釣りってあげたんよ。それがおかしいんだよ。ね、なんで号泣ローでわざわざ5を釣りってあげなきゃいけんのよ。で、6番さんって、5、6最初に初週におった時って6番さんは5番さんに触れてなかったんよ、初週。うん。で、2週目も6番さんって5番さんどう思いますかっていうやりとりをしてるんよ。で、6番さんって、9番が8番に対する捉え方が変って言うんだったら、6番さんって2周目の段階で8、9、ローローとかを追わなきゃいけんのやないの？うん。で、4番さんって2周目で9は5に白出すんじゃないのって言ったやん。どういうこと？って思いながら思ってたけど、5、9、ローローやったら 9が5に白出した方が早くないと思うんやけどね。うん。ってとこかな。ちゃんと6番さんも出現しっかりしてるから、そこの要素しっかり拾ってほしいなと思ってます。以上、6番さん行ってください。全プレイヤー。だめだよ。これで前、ログったら俺承知ねえぞ、こんなの。え？私が悪人ですって？こんなんで俺一緒に。もう、怒りますよ。こんなんでお前、ログ取られたら発狂もんだぞ、発狂もん。発狂問題だぞ、これ。3番絶対強人だろ。うわ。言っちゃったよ。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、お茶爆発してる。5番の遺言を発表してください。これ3番これさ、マジで俺、偽だと思ってんの？はい。ですね。まあ僕は2番が核人外で落ちてると思ってるので、まだ PP 盤面じゃないと思ってます。次の日絶対6番行ってくれたら勝てます。はい。多分2番狼で6番狼だったら6番釣れば勝てるんで、ここだけはちょっと村に行ってほしいなと思ってますね。はい、もう本当それぐらいです。言えること以上です。夜が更けました。人狼の方、これはね、なってください。八神、8番じゃ、うん、八神、八神、私が悪人ですって。八神の、もう怒りますよ。中黒出すわ、大好きか。
はい。頼むよ、大吉さん。うわ、じゃねえぞ。ヒロ君狂人なわけ。夜。うれえ、すぐったろ。昨夜は1名の方が亡くなりました。8番、9番のプレイヤーが発言します。はい。七白でした。はい。四六ローラですね。マジ？これ、負ける？いや、まだ PP 場面じゃないと思ってるから2強で落ちてると思うから。マジで、7番さん、マジで考え直して、マジで。初週からの、6番さんの発言。だって、7番さんいい視点向いとるなって9番言っとったやん。2週目。ねえ、9号で。なんで釣り位置上げなきゃいけんのよ。みんなが2番行くって言ってる中。だって、こう、なんで2週目評価してくれとったのに、号泣に見えるこれ。確実に46なんだけどな。6番も明らかに出現しとったし。なんだろう、号泣じゃないよさ。やっぱ初週のあれに尽きるんじゃないんかな。だって6番さんって明らかに初週おかしかったよ。はい。6行って4行ってください。今日6級のランに6行ってください。以上。3番のプレイヤーが発言します。はい、発言します。4番の中で、じゃあ3番がおかしい様子があるんだったら3番占いやと思ったんだけど、なんで占わないの？あんた下旬だよ。なんで9番で占いとかしたの？号泣だとしか思ってなかったの。3番っておかしい様子があったんでしょ？ 4 番の中で。ね、3番おかしい様子あったんでしょ？ 4 番の中で。絶対的に俺だったら3番占いって飛ばすと思ったんだけど。なんで9番占いを飛ばしてんのって思ってる。3番、5番、ローローっていう可能性もあるじゃん。だから3番って9番、2番、両方に殴りを入れて占い師を出とる。店だーって言って、5番が、みんなから言われてるときに、5番は違うよって言ってる店を残してる。で、9番はでも店っぽいなっていう店も残してる。それだったら3番占うべきだな、ない、4番目線。なぜ占わなかったのか説明してください。じゃないとこのまま6番投票いきますって感じぐらいですかね。はい、以上。4番のプレイヤーが発言します。やばすぎて村だったらやばいわ。本当に2番3番がどっちか強靭で、5番9番って昨日の話から言ってます。話の一辺端を取って私だけ殴るのやめてください。5番の出現とか3番聞いてどう思ったの？逆に聞くけど、9番が6番は明らかに初週からおかしかった、あなた6なんて叩いてないよ。2、5を上げたのは号泣に見えない。あからさまに2番吊る日だったでしょ？なんで5番上げたの？だから見えたんだよ、逆に。その話もちゃんとしてるぞ。ちゃんと3番は4番と9番の単体の発言と5番と6番の単体の発言聞いて決めなよ。ね。あの発言聞いて、あなたが俺に来ている以上、あなたなんて占いませんよ。わかります？だから5、9で9番占っただけ。じゃあ9番に白出た場合、3、7でどっち迷うの俺。3番釣りました、7番黒だったら負けだよ。何言ってんの？黒い人間占うのが当たり前だろ。はい。5、9狼だったら初日過去言ってるって9番は主張してるけど、そもそもクロス否定でしょ？そういう話とか。あと7番に白、7番騎士に見えたから、だから8噛んだんでしょ、この人。そういう話とかのロジックを組み合わせたときに、3番目線で、号泣に見えないのはもう本当に村に見えない。ただ2番の方が強靭だと思ってるよ。けど、3番が村だったら一緒に9番って勝ちたいんよ。後悔してほしくないのよ。だからちゃんと話聞いて。6番の出現じゃねえだろ、9番叩いてる6番の要素は。こんなんで負けたくないよ。はい、9番行って終わり。6番のプレイヤーが発言します。今4番も言ってたけど、9番5番の否定要素として9番って2番5番で5番ランテージに上げるって言ったけど、2番釣りの日に5番を上げたところで5番って釣れないから、それは否定要素になってないです。
やってないし、8番も言ってたけど、5番手3番4番で折ったのね。5番目線って3の黒ないじゃんね。2番狼で折ったけど、遺言の時に2番の6番だったら6番で終わるからって。2番が狼でやるの。あんなこと。2番って、本当にバカな須村か、標準じゃない？だからこそ、9番、5番だと思うって発言になったんだよ。本当にその間でやってる可能性もあるから、ただほぼ強靭だと思ってるよ。変だから発言がそもそも。強靭だとしても二滴だと思うけど、何もせずに村すらして釣られていくって。騎士ぐらい出していけよって思うけど、2番強靭だったら。だから9番、5番だと思うっていう発言が出たし、4番、6番でそもそも、9番、2番って出てて、ヒロ君教授なんで4番が6番囲むつか3の教授もある。6番は9番を殴るの。7の教授もある。まあ、7、8が一番濃度が薄いから8巻だ。4番の2線透けてるのに、4番の6番だったら。2番側の発言でしょ、ほぼ9の線透けてるのになんで9番殴るんだよ。3番教授めちゃくちゃあると思う。おかしくない？私出現してないから。2番騎士の彼女もあるし。9って終わり。2番、どんな戦績なんだろう。7番のプレイヤーが発言します。やばい、これはやばいわ。はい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 。まあ、どうする？ちょっと勘弁してよ。プレイするってパターンもある。やめろよ、それは。おかしいぞ、神様。どうしますか？おかしいよ、それ。2番で教授落ちたのはしょうがったのね。6行ってもね、まあ全然いいんちゃけど。おかしいよ、それ。それおかしいよ。単体で見るとやっぱ5番さんの方が怪しいんだよな。そりゃおかしいよ、神様。占い審議というよりは。決め打ったんでしょ？ 2 番狂人じゃ2番騎士の可能性もあるやん。まあ5番、まあ6番もなんか全然力を言っとったけど、5番も言っとったからもうプラマイゼロな、みたいな感じとかあるから。何よ、失念ちったこと言ってないよ。で、5番のなんか遺言もめちゃくちゃ人狼っぽいし。マジで読んださん。遺言込みじゃとやっぱね、5番の方が狼なのかなとか思っちゃうの。勘弁してよ。ただ6番つってもわしは全然あり。ふざけんなよ。どうしますか？決め打ったのに？そりゃないよ、神様。まあ、思った方に入れます。いや、そりゃないよ。そりゃないよ、神様。何してんのって話になるよ。全プレイヤーの発言が若者よ。そう簡単に結論を急ぐな。おかしいよ。9番釣ろうよ。おかしいよ。わろた。全員入れた。わろた。わろたー。3番だ。3番も9番に入れた。わろたー。全員追放されるプレイヤーは。人狼陣営の勝利です。笑った。いやー、よかった。5番狂人か。拾ってくれてよかった。失言みんなありがとう。